分ほら生きるための仕事だけだし今日は何も考えない選ばれし者みたいに何かやるために生まれてきたわけじゃないしバカみたいな話それが足りないそれが毎日同じ豚骨ラーメンは焼いてしゃば後でねとった人をするでかから誰のフレンチュースリア光いつまで昆虫やらしワイダウン修行中売れてももバナナ桜も誰のフレンチュースリア光いつまで昆虫やらしワイダウン修行中売れてももバナナ桜も今さら無で君は突然に15分時に僕の前を飛び回り魔法のご飯してふと体を貸してもしかして僕が足りそうもう終わりにしよう暗闇の中に光って見えるもの日が昇るとパッと消えるのよまるで季節の先の星のようマニマニオママイマママニオママイハーモニーみたく強くありたいそのビーチの時ヤシの木からで愛のゲーム見つけた届いかない雷に枯れたれただけじゃそんな変われないナビにない街を旅する気ならそれWe are 光集まる昆虫やらきワイダウン修行中売れてももバナナ桜もFrom just 誰のフレッチュース We are 光集まる昆虫やらきワイダウン修行中売れてももバナナ桜も誰のフレッチュース We are 光集まる昆虫やらきワイダウン修行中売れてももバナナ桜も